いやということで皆さん本日もありがとうございました。ありがとうございました。ということで、次回のホラーゲームでお会いいたしましょう。この後は、はーちゃまのお誕生日、なんか、はーちゃまクッキングでケーキ作るらしいですよ。はい。楽しみですね。楽しみですね。ということで、ということでお疲れ様でした。バイバーイ。はい、シャミー。